すごいところ向いてるじゃん。確認してから始めるよってな。はい、こんばんは、山よと申します。マイクのところに、確認してからやるって話したんよ。さあ、今回からね、今日はね、なんだったっけ、恵方巻き焼き手調査シリーズ第2回というふうに、なってると思います。第2回なんですけど、今日はね、金瀬やろうかなと思ったんですけど、ちょっとね、先にね、寿司のマルキューさんやっていこうと思います。金瀬さんに関しましては、なんかね、行ってきたんですよ。金瀬行ってきたんですけど、なんか、もうペーパーレスにしたのかな？紙で置いてなくてですね、サービスカウンターとか、入り口のところは何もなかったんですけど、出口のところに、広告は貼っつけてはあったんですけど、なんかもう店頭販売メインでやるみたいな感じですね。まあまあ、これ、ね、多分スーパーマーケットはその結構強いのかもしれませんけど、それはちょっと後半でちょっと詳しく話をします。で、予約のね、チラシが、テナントで入ってる、マルチューさんのやつが入ってましたんで、これの方ね、ちょっと見てやっていこうと思います。比較的シンプルイズベストな感じですね。リストの方ね、少し見ていきましょう。お、知らねえんだろうな、もう、編集。あのね、何してね、宮城さんに考えてみたら、相当な店舗数ありますからね。毎日投稿でダイヤアウトやってみてもね、なかなかなんですけど、ただね、今日これね、撮ってるのが、1月の9日8日なんですけどね。いや、今日ね、ちょっとぐるっとね、もうね、正月も明けたし、そろそろ本格的にどこも節分によって出てくるかな。コンビニ各社はもう出揃っとったんで、もうこれもデータリンクしてあるんですけど、そういう風になってきてたんで、まあどこも出てるかなと思ってね、ちょっとね、今日ね、鈴鹿通のあたりとかで、ね、ぐーらーっとね、スーパーめくりしてみたんですけどね、思った以上に全然出てなくてですね、結局ね、ポスター、チラシ配布しとったのがね、牛トラだけだ。でね、三種とか丸安とかも全然やってなかったんで、ベーシックとかね。それか全然まだ出てなかったんで、もしかしたら置かないのかな、もしかしたら、もうウェブ広告とかそういうんで済ませるのか、ちょっとわかりませんけど、そのあたりはまたね、後々、データ出てきたら読みます。というか、そういう感じなんで、もしかしたらちょっと、遠征間に合わないというかね、そんなにね、それだけのためにさすがにね、普通にね、毎日往復って仕事中にね、行くわけにいかないですからね、終わるのも夜勤の時とかね、夜中の3時とかだから行ってもしゃあないですからね、ということなんで、とりあえず、チラシがあるところからやっていこうと思います。で、今日はまず、寿司のマルキューさんですね。マルキューさんはこの辺りだと、どこか、ハピタかどっかで、マルキューさん、テナントで入ってるところあったっけな。パッと思うところがここの金瀬ですね。に入ってるお寿司屋さんですね。ということでございます。多分これ寿司のマルキューのグループなんで、あれは一緒だと思います。回転寿司ね、マルキューグループってありますか。でも、四日市の方なくなったか。ですけどね。そういったところは一緒だと思うんですけど、とりあえずこちらの方が出てきましたね。そちらの方見ていこうと思います。しまった。何ですね。よし、出てきた。ってことでね、フォーマキのデータ見ていこうと思います。見た国かってことでね、こういう感じになってます。フォーマキがね、トントンでとって、780円というふうになってますね。シンプルですね。1、2、3、4、5、5アイテムの、ハーフを、うなぎの太巻きと海鮮太巻きで、ハーフの用意があってっていう感じということで、まあ、非常に、わかりやすい魚屋さんのザ、お寿司屋さんのやる、ラインナップって感じがしますよね。そういう感じなんで、メインフラグシップはこれですね、七福絵巻ということで、海鮮たっぷりのね、やつになってます。1本で2354本ということでございますね。で、これが、品目で言うと、カズノコマグロ、サーモン、ネギ取り、イカ、黄金、天然オービー、アナゴが入って2354。これがフラグシップになってくるって感じですね。で、これはザ、太巻きって感じで作ってるのかな、っていうことなんですけど、で、ほぼ巻きの方は842円で設定してますね。小エロ、ふたまご、にんじん、ごぼう、かんぴょう、おぼろ、きゅうじというふうになってます。で、842円。一応、全国ベースで、話を進めていきます。もう、表記が税込み42のところもあったんでね、そのあたりは、そういうふうに統一していこうかなと思います。で、マルキューさんは、ここに出てますけど、
長さとかに関して特に書いてないです。ハーフとかそうだ、単純に2分の1本ってなってるんで、おそらく18センチサイズでハーフが9センチだと思われるんですよ。大体お寿司屋さんの巣巻きで巻いてるやつっていうのは大体そのサイズなんで、太さが大体、幅5センチぐらいでねっていうところになってくると思うんですけど、いかん、ちょっとね、記載がないということで、まあ、記載するっていうのはあれ、逆に記載してるところって、機械かそれでやってないと正確にその長さにならないんで、意外と、まあ、海苔の場合は18センチサイズか、それを半分に切っちゃうっていう、海苔の要は大きさの都合になってくるんでね、うん。っていうのはあると思うんですけど、っていうところがあるんで、ちょっとこちらに関しては、その後やりはね、コンビニ編に入ってきたところら辺で、具体的にちょっと見ていこうと思います。やっぱコンビニセントラルでやるんで、機械でやるんでね、その後、センチで、センチとかもミリ単位で書いてあるところとかもあったんで、そういうところとかでね、ちょっとね、具体的に話をしていけたらなと思います。今回はもう単純に、具体とね、そういうあたりを見ていこうと思うんですけど、まずは、もうシンプルですね。豪華な海鮮の、海鮮絵文字がどんどんフラグチップでありまして、寿司屋さんの先ね、海鮮でドンと来ますよってことで、まあ、深くは書いてないけども、数の子、マグロ、サーロン、ミキトロ、イカ、大エビ、わかりやすいね、エビ、アラゴ。で、こっちの方も、ザ、クラシックな、方巻きですよね。高野豆腐、卵、人参、五秒、かんぴょう、おぼろ、きゅうり、おぼろというのは全部ですね、が入ってという感じですね。うん。ここもね、面白いのがね、豆腐がね、高野豆腐が入っとってるんですよ。これ、いいじゃね。まあ、ザシンプル。これがいわゆる、まあ、クラシックな恵方巻きだと思います。これの18センチサイズだと思うんで、それが多分、昔から言われる太巻きのこうやってやるっていうやつはそれですね、っていうことでございますね。で、その辺りもね、ちょっとね、見てくるのいろいろと面白いです。すいません。ただこれは、確証がないんで、ただお寿司屋さんだったらさすがに18センチだと思う。ということでね、話をしています。そのあたりもちょっと裏が取れたらまた、追って話をしていきます。シリーズの中でね、いろんな、ちょっと、横のところの話をしていきますんでね。で、あとは、うなぎの太巻き、1990円のハーフが756円。ハーフがもうほぼほぼただ、単純に半額になってるんで、これはありがたいですね。まあ、要は、言うとその18センチサイズだとした、仮定した場合に、まあ、言うて、太巻きって言っとるんで、多分 4.5 センチサイズになるんで、これがね、本当にちゃんと膨れる量なんでね、多分女性の方とかだと全然ハーフでも十分ですよっていう風に言ってくると思いますね。で、うなぎのやつはもうシンプルですね。おぼろ、うなぎ、でんぷですね。でんぷ、うなぎ、きゅうり、かんぴょう、卵。じゃあ、うなぎを楽しみましょうっていう感じですね。で、この辺りもね、うなぎが結構しっかりと入ってる感じがありますよね。で、海鮮福巻きっていう風になってて、これが、なんかちょっとコスパ重視な感じで見せたんです。感じで、まあでも多分こっちの土福江巻きに欲しいよねっていうのはちょっと見えますけど、でもこれも1850円でしっかりとマグロ、サーモン、エビ、イカ、コバね、ネギトロと入ってますんで、これ何が入ってないの、逆にエビ入ってるだろ、カズノコか、カズノコとアナゴが入ってないのかな、ということなんで、どうなの、こっちでもいい気がするんだよな。1998円ですから、400円安いの、なんですけど、なんて言ったらいいの、太巻きって、種類が多ければいいかって言ったら、ちょっとまた違って、どうなんだろう、まあ、人によっても違うと思うんですけど、私の場合は、比較的、シンプル系な方のが、海鮮の太巻きだったら、ちょっとシンプル系な方のが好きです。結構、いろんなやつが混じってると、結局、味が混ざってね、っていう風になるんですよ。まあ、ただ、お寿司屋さんのやつなんでね、そこら辺はちゃんと、考えないで作ってあると思うんで、そんなに、まあ、ぶっ飛んだのはないですからね。うん。まあでも、アナゴとマグロとサーモン、まあ、どうするってなんか別々にちょっと食べた気もするんですけど、でもマグロ、サーモン、エビとかだと、エビ、イカとかだとね、一緒にこう、立ってみてもね、あれかなってところになるし、そんな中に行くとね、そういうような、うちみたいな人はどっちかでこのマグロ、福巻とかね、こういうのね、魅力になるんですね。卵、きゅうり、マグロ、ネギトロとはザ・シンプルですね。で、多分、マグロはバチなのかな？そのあたりは特に書いてないですけど、さすがにね、マルチューならね、バチは使ってくると思います。まあ、いや、バチが、キハダ使ってくるかな？
さすがにあの本マグロだったら本マグロって書くと思うんですわ、ということなんですけど、あ、そのあたりもね、またね、後々ね、ちょっとね、突っ込んでね、見ていきたいような、メーカーさんはあったんで、そのあたりはまた後々のメーカーさんの話します。さすがにね、マルキューさんだったら多分、キハダでも普通にもうマグロって書いちゃってるんだと思います。そこまでなんか、このやつを使ってますっていうのはドンと出てませんからね。ただあれですね、羊のマルキューさん一つちょっと、力入ってるところ、ここですね。海苔が、市畑さん焼く指示なんて、市畑焼く指示って書いてありますけど、もううちらはもう、地元の人間だと市畑さん焼く指示。片言で言うのがこれ正解ですからね。市畑さん焼く指示って、あれですね。岡崎にある有名なお寺で、多分東海オンエアの動画でも出てるよね。岡崎ですかね、さすがに。ああ、あれだ。階段、何段登るか選手権みたいので、市畑さんの階段をずっと登るっていう、えぐい段数がありますからね。というところがあります。市畑さん、100CG。山っていうくらいですからね。本当に、すごい、止まらないんで。うちはね、実際にってことで、市畑さんはね、何してね、岡崎でもインターかな、近いか。ですから、観光に行くんだったら意外と行きやすいっちゃ行きやすいのかもしれませんけど、意外とその、いわゆる岡崎で、主として行くところが、伊那とか24番のあたりとか、そのあたりを軸にして考えると、ちょっと、かなり豊川寄りの方なんですよね。で、うちなんか、特に矢作町でやってたんで、いわゆるその24番を軸に考えたときに、岡崎丼になっちゃってますけど、岡崎のね、24番を中心に考えたときに、完全に、こっちでやった方がいいのか、豊川寄りの方に行くってあるのが、八幡さんや口とかこっちの方なんですけど、まあ、完全に、矢作町ってのはこっち側のね、もう矢作川を渡った向こう側のね、ところになって、もう安城のが近いよぐらいのね、ところになっちゃうんで、っていう風になってくるのでね、なかなか行くのがあれなところではあるんですけど、というところですね。で、厄除け祈願をしてありますということで、この厄除け祈願系っていうのはね、後々も出てきます。市畑さん薬師寺はここしかないんじゃないかな。ってことでね、まあ、逆に岡崎好きな人でしたらね、何せね、今、YouTube 界隈でもね、岡崎好きな人、もう岡崎一つ、もうね、ブランドみたいなところありますからね、っていうのがあるんで、まあ、地元ですからね、全然使ってておかしくないところなんでね、ということで、薬師寺の人を使ってますっていうことでございますということなんでね、そのあたりね、ちょっと岡崎気分を味わいたい方はぜひ、マルキューいいんじゃないかなというところで、というところかなっていうことで、で、どちらかというと、ここでも出てます。やっぱりお店頭にて、細巻き、ちまって、おじぎまで、巻き用意してますよってなっとって、特に予約期限とかも書いてないというところが、一つこの、今後見ていく中でのキーポイントになってきます。お早めにというふうになってますよね。ということでございます。で、お得な情報、ホームページで、いろいろ報告してますよってことなんで、まあ、どっちかというと、ちょっと高価格帯のね、やつは、まあ、予約を入れておいてほしいですけど、基本的には、店頭の、あれかな、店頭販売の方のが、ちょっと主にはしてあるのかなっていう感じはしますね。っていうところですね。まあ、手元っていうのもあるかもしれませんけどね。っていうような感じでございましたと。いうところでございますね。で、まあ、後々その金銭のね、その免許の方どうなのかというと、一応ね、予約のやつだと、980円のやつが、どんどん書いてありました。で、税別980円やから、いくらになる1024円かな、とかになってくると思うんですけど、で、940円で1015円やから、プラス40円ぐらい比較して、1060円ぐらいか、っていう、ところだと思いますけど、受付のその、なんか申し込み用紙には何も置いてなくて、で、基本的には、恵方巻きとかは29%ですか、312ぐらいなのかな、312ぐらいの、価格で、もう店頭販売オンリー、当日店頭販売オンリーにしますと書いてあったんで、もう店頭に直接当日買いに来てくれればもうどっさり用意しとくんでっていう、やり方になっておりましたね。そこら辺はもう予約は受付せずにもう店頭販売のみ必要だしです。これはね、おそらくなんですけど、クリスマスケーキとかと違って、正直、400円、300円とかで、のやつをドカーッと売りたいんであれば、もうね、予約取っとくのはちょっとしんどいっていうのがあります。正直、管理がしんどいっていうのがあると思います。これね、恵方巻きの予約、
やった、あのね、その、やったことあるんですよ。やったことあるんですけど。ね、なんか、その、時代も違いましたしね、お店も、いわゆる、そういったコンセプト店のようなところだったんで、かなり予約は結構従事してやっとったら、かなり予約をいっぱい入っとってね、対応に来てあったんですけど、朝からね、予約で。で、まあ、ストックストック場所があったんですよね、うちの場合はね。うん。そこのところとかをうまいこと、有効活用して、冷蔵ケースをね、ちょっと、あの、普通のスーパーよりも余裕を持って、冷蔵ケースが、あの、あるところで、いわゆる表でお客さんが来れないところの方にね、よくあるところだったんで、そこをうまいこともバーッと止めてね、品目ごとにお客様の名前ごとにバーッと分けて、バーンと置いてあって、お客様から来て、はいよって言って、あ、実はお客様の担当して、はいよって思って、これお客様にね、うわ、ここにあって、持ってきたらいいよって。いうような感じでね。まあ、私はあんま、こういう握るのができないんで、もう、受け付け、ここでやりやすわ、って言って、はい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 ってね、はい、この皆様ね、はいどうぞ、ってね、お待たせします、はいどうぞ、っていうのをずっと、やってようって感じだったんですよね。あれね、多分、400円とか500円で売ろうと思うところが、予約を受け付けしようと思うと、めちゃくちゃその、スペースいるんですよね。で、お客様の量がすごい量になるんで、正直管理がもう、なかなかしんどいんだと思います。うん。っていうのがあるんで、だったらもう、店頭で安くするから、もう、あの、任せて売って安いから、もう300円とかで売るから、もう任せておいて。高いものの訴求とかいちいちしねえよ、大丈夫。あ、それが、あの、ね、1000円ぐらいのやつは、やっぱ、管理してね、やった方がいいというか、発注とかの早いのがあると思うんで、それ以上やっぱり出発しますんで、その980円、対抗の木とかってなってるのかな。ってやつだけは、ドーンとお願いしますとか、やってらしいです。で、他のところがどうなるのか。で、金星さんはひたすら、あの、ウェブ広告も出さない可能性が高いんですよ。で、最近はそのウェブ広告、インターネット広告っていうのも増えてるんで、ホームページでね、公開したり、多分今なんか公開すると思って、そのあたりとかのデータも使わせてもらおうかなと思ってるんですけど、なるべく、あの、行ける時間見つけたら行きますけど、多分それを、行ける時間を探しておるともう、放送が終わっちゃうんで、ということで、あの、撮って、それから、あの、データリングして出さないといけないんでね、ちょっと、なるべく情報が上がったら、もうインターネットでも上がってたら、上がった段階でもうすぐにデータリングして、なるべく放送していくっていうような形にしていかないと、ちょっと間に合わないな、ということになってきましたんで、そういう感じで行こうと思っております。で、ただ、多分、加熱屋は、出してくれたら、あの、ウェブでもね、PDF でも何でもいいんで、ウェブね、だから、そこで、ネット広告を打たないですよね。うん。あの、いや、店頭、その代わりも、店頭に来てもらったら安いの保証しますんでっていう、スタンスなんで、あの、ウェブ広告でも多少はね、かかる。あの、なんだ、新聞広告、東海3県一番最初にやめてるはずですからね、あそこ。うん。ですから、あの、それぐらい、あの、新聞の広告代分1円でも安くした方がいいんじゃねっていう。感じで、あの、0.5 円でも安くなるんだったら、その政策は打つっていう感じでね、ザ価格、一直線だね。うん。あの、いや、多少はね、新規の機械の認知をしてもらわないといけないからねっていうところの、普通は、このお茶屋でやるところで、あの、金瀬っていうところは基本的に0-1なんで、で、そこら辺に関しては、もう、はい、価格一直線。はい、1円でも安くする方法が、それに一直線っていう。ザ効率重視なんで、うん。完全に振り切ってる。あの、多分全国的に見ても、何回か他のところでも言ってると思うんです。全国的に見ても、完全にそっちより、なんとか、あそこまで必要なところなかなかないよっていうぐらい、めちゃくちゃ寄っちゃってるんで、インターネットでその、チラシ情報が出てくるかって言ったら、普段がチラシ情報を出してないんで、見る可能性があるんですよね。っていうことなんで、ちょっとそのあたりは、わからないんで、一応ここでチラッと触れといてやるよっていう感じにしとこうと思います。もしなかったらもうこれで終わりになっちゃうと思うんですけど、まあもしね、こちらはご覧の方でね、そのあたり、詳しいよっていう方とかね、なんならちょっと、その、情報ね、全然、公式から出せますよっていう場合はね、全然、受け付けておりますんで、どうぞよろしくお願いいたしますと、いう形でございますね。多分ね、金星さんだったらね、まあ、40代くらいから上のね、方でね、ベテランさんの社員さんでしたらね、多分私の電話番号してると思うんで、あ、ダメか、電話番号書いてるか、っていうのがありますけどね、っていうのがあります。ので、まあ、多分、ネットで繋がってる人間、
によるんですか、あるとか、あの、そうなんだ、更新されてないんだよな、あいつら。そう、Facebook の方が。Facebook に繋がってる奴はいるんですけど、今も働いてるはずなんですけど、うん。そうそうそう。っていうのがね、あったりしますんでね。その日から連絡、コンタクトを取っていただければと思います。ということでね、とりあえず、マルキューさんと、まあ一応、金捨さんも、ちらっと触れといたような形で。また、ちゃんともうないわってなったら、諦めて金捨さんもデータリンクして出しますので、そのあたりを、また見ていただければと思います。あ、ちなみに、比較同士で出しておくとこんな感じっていうのでね、マルキューさんと一号館さん、こうやって比較してみるとこんな感じですよ、ということで。品目サイズ、あ、サイズすいません、ここもね、長さ書い、一号館書いてなかったんだよ。ほんまのことね、まず、ごつぶしとか、4品目で、と思うところでしたけど、こちらの方も、まあ、あとね、あ、これ、ちょっと品目のね、振ったか書いたんだ。7品目ですね。7アイテムで、ハーフか2つ入ってるよっていう形。で、特に、何本セットみたいなのはなしで、もう1本セットのやつ、ポンポンポンって並べてっていうシンプルな形ですね。今後、まだ出てきますけど、どんどん複雑化してきます。じゃあね、本当だね、絶対一番複雑であろう。スーパー三枝さんやったことだと、これ、下手すりゃスーパー三枝さんもね、逆に、もう、店頭販売オンリーでやるのかな、今の段階で、あそこがチアシを作ってないところは、そんな可能性あるんだよな。ただ、あそこはレッドスーパーの、もう、自サイトでそういうのを持って、自前でその広告情報を発信しますよって作ってあるところ、データベースがあるんで、そちらの方は、私も会員登録しちゃって見てるんで、そこに上がったらね、いくらでもまた、チェックができるようになってますんで、そこで入ってきたらまた出そうと思います。そういや、通販の講習も入ってないってことは、店頭にも出てないってことなのか。もしくはもう、店頭販売オンリーで行くの。何してね、早く出してほしいんだ。あるんだったら早く出してほしいんだ。あそこが絶対アイテム数、三重県でいいよ。男性地域も含めていいよ。主婦の店含めたって。絶対あそこが一番多いんだから、アイテム数。ということなんでね、そのあたりも見ていこうと思います。あ、ちなみに、金星はね、その、予約するのが一種類でしょ。一種類の海鮮の、太鼓巻きってやつでしょ。で、あとは、恵方巻きと、なんだったっけ、穴子巻きだったっけな、300円くらいか400円くらいで、ここのが、あと2種類か、あと鉄火巻きだったから、で、以上。っていう感じ。サーモン巻きもあって、4くらいかな。以上ってなっとったんで、多分本当に以上なんだと思います。細かい相手に出さない、売れる王道のところをドンというか、そうだったんでね。うん。多分、そういうことになると思います。そうでしたね。多分ですけど、ね、多少、彼氏のさんのね、方とは関わりがあって、まあ、今のね、トップされてる方とも、多少のことはなく、まあ一応、がっつり仕事したことあるんでね、大体ね、傾向がわかるんですけどね、細けい技を、結構ね、そこら辺結構性格似てるところもあって、細かいことをわってやるよりは、もうメインストリートをしっかり持てっていう感じでやる、方なんで、多分その細かいアイテムでバラエティをドンよりは、それをするんだったらマグロをドンと売れ、うん、もう一番安い、恵方巻きを一番地域で、東海3県で一番安くして、日本一安くしたがりますね。日本一安くして、それでもドーンと呼び込めば、他の品目なんて置いてる暇あったら、それを一食で作れと、いう感じでね、いくと思うんでね。多分そんなアイテムがないと思うんですよ。まだ、クリスマスケーキを一種類でいくっていう時点でそれですからね、っていうのがあったりすると思います。という感じで、うん、まあ、一応そんなに喋ったから、あれ、こと、もうこの後4社分、4本取らないときだからね、これぐらいで、締められても、価格比較ね、今後こういう感じで価格比較もやっていこうと思います。一応金銭の締まるという形でやりましたけど、こんな感じ、もうちょっとデカくした方がいい。200にするとデカすぎる。あ、でも、デカすぎるな。150ぐらいでいいかな。うん。はい、ということで。一番高いところのフラッグシップが2300。やっぱマルチューさんの方、ちょっと高めに設定するけど、やっぱハイエンドで作ってあるんで、やっぱ1号館さんは多分、この後総菜も出てくるんだと思います。他のところ見てましても、やっぱ、シンプルな恵方巻き、やっぱ1000円超えてくるっていうのはない感じで作ってますんで、その辺りもね、いろいろとね、ただね、単純にね、ここのね、価格、フルサイズとミニサイズだけでは測れないところが出てきた。まあ簡単に言うと、どことは言わないけどね、まあここにちょっとちらっと見てると思いますけど、まあね、どことはね、言いませんけどね、ちょっとね、
これだけ見てわかるから、パッと見てね、なるほどな、あ、こういうね、ステルスやってくるんだなっていうのがね、分かってきましたね。そのあたりもまたこんな世界が、後々の回で、解説していければと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ということで、今日の動画は以上で締めさせていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ワクチン立ててんのか、ブラブラしてるのか、どっちなんだい、うん。